はい、どうもちゃんたけでございます。今日撮ってるのが6月20、あ、ごめん、なんでもない、ミスった。あれなんですけど、6月4日に一番くじの販売が してて、買いに行ってまいりました。でね、もうこの反則もあるし、そしてサムレットタイトル通り、多分もうすぐわかるんですけど、全部買ってまいりました。で、その理由としましては、自分が行った時にはまあ B 賞は出てて、それ以外が出てなかったんで、あまりそれで数までは忘れちゃったんですけど、金額が3万8000いくらだったんで、これは行っちゃうっていうあれで買ってまいりました。で、これはお店の人のご好意でもらえたものでございます。じゃあ結構数があるので、パッパパッパ紹介していきやしょう。あ、この後ろのは気にしないでください。ちょっといろいろ棚を設けまして、こういう風にプラモを飾ろうかなっていうあれです。あ、芳香剤がまあっていう話でございます。まずはアクリルキーホルダー H 賞でございます。これね、ね、バーチェで、ユニコーンで、ジン、あとなんだっけ、エピオン、あ、またジンで、ブリッツで、なんだっけ、マグダム、エイジ2マグダムのビルドバージョンですね。で、ちょっとさっき実はこれテイク2でございまして、1本目の動画で開けたやつがあって、これと、チェーンが入ってます。で、これほら結構すごくない？で、後ろ傷つけるとね、絵が剥げちゃうタイプ、中のインジじゃないんで剥げちゃうやつなんですけど、これすごくない？これさ、ほらこうやって置いてさ、まあ、バーチャじゃないんだけど、バーチャ買えなかった、まだ買えてないから、こういう感じでほら、なんか置いたらまあ、いいんじゃねっていうやつでございます。これなんかあれなのかな、もしかしたら今後一番くじで展開していくのかなって思ってます。で、次、ビジュアルボードでございます。これカスカス、後ろのガンプラ気になるなまずユニコーンガンダム、ユニコーンもいいよね、ユニコーンガンダムで、エクシア、もうね、今回一番くじ引いた理由、エクシアが超欲しいってことで引いたんですよ。もうね、このパッケージのエクシアもいいね。一番くじの後で見せるけど、一味違うぜって感じで、フリーダムで、エールストライクかな、ウィングガンダム、エンドレスワルツ版のあれですね。で、古い方のニューガンダム、なんかもう今カトキの方が、あ、いや、福岡ニューガンダムの方が話題か。で、ちょっと光反射してるんですが、百式で、ガンダムマーク2、シャーザックね、あとガンダム、あれいいやな、かっこいい。で、お次がタオルでございますね。顔が見えないけど、ガンダムマーク2バージョン 2.0、 ユニコーンガンダムで、また顔が見えないシリーズ、フリーダム、そして顔を見せてくれるイケメン、エールストライクガンダム。お、あれ見てる、あ、こういう風に、さっきちょっと失敗したな、気づかなかったな、これこういう風になってんの。で、こういう感じになっております。お、いいね、お、 F91 じゃん、いいね。お、お、ニューガンダム優遇されるな、ニューガンダム。一応、あ、こうやって見るとバルバトスと、あとゼータと
あとね、ガンダムウィングが出てないね。あー、やっぱ人気だね。で、いい賞の、これ。SD ガンダム EX スタンダードダブルガン、ん？ダブルオーガンダムソリッドクリア。これがね、またいいよね。これと、あれだよね。まだ組んでないんだけど、あれと一緒だよね。前出たさ、ほら、ニューガンダム。前回のやつ、ニューガンダムと一緒でさ。あー、やった。簡易的なやつだ。シール結構多いね。あ、クリアパーツいいね。まあ、また簡易的なやつなんで、これもなんかパッと組んで紹介できたらなと思います。そして今回めっちゃ待望の、やっぱ先行は武器なんだね。みんな B 賞のストライクガンダムソリッドクリアバズーカ装備バージョンでございます。これいいね。ほら、バズーカ持ってんの。これなんかウェポンセットとか出てこないかな。ガンダムもそうだけど。続いて G 賞。おっと、これは高いね。144分の1ガンダムバラバトスソリッドクリア全一周。第4形態のバラバトス。ガンプラとはガンプラの最新技術を紹介。これいいね。とっつきやすいね、素人の人。水星の魔女の情報もあるよ。そしてこの前プライベートで買ったバルバトスのエンマスターグレードのクリアバージョンでございます。もうこの前プライベートで会ったから買っちゃったよ。もうまあいいや、比較になるからね。うん、ポジティブでいこう。このまあイラストがね、イラストつうかこのパッケージが違うからいいね。これね、横はさっきと一緒で開いちゃった。ガンプラとは最新技術は、最新技術みたいな感じの紹介でございます。でほら、もうこれだけのためのパッケージ、ここがさクリアだったりとか、このバルバトス特有のビリビッみたいな鉄血独特のさ、目のラインが入ってんのいいよね。これかっこいいね。これはね、もうね2個あるんだけど1個出ちゃってたみたいで、まあ、1個しかなかったんですけど、まあでも良かったなって感じ。そして今回の一番くじを買った最大の目的、 A 賞 100分の1ガンダムエクシアソリッドクリアでございます。パッケージがさっきのやつと違うんです。通常のパッケージとね違うんですよ。宇宙だからこっちはもうかっこいいよね。これもほらクリア外装になっててさ、一番くじのモデルになってんだよね。まあ、横はいつも通りですね。もうね、これのために俺は一番くじを買った。そして最後の1個を引くと手に入るラストワン賞、100分の1ガンダムエクシアソリッドクリアアナザー。そしてパッケージも違うんですよ。このよいしょ、引くよ。ちょっとほらパッケージ違うの超かっちょいい。もうねえ、これのために買いましたから私でね。これね、2個揃えることによって片方はクリアのエクシアができて、もう片方はノーマルのエクシアができる仕様なんじゃないかな多分。このクリアのね、この膝とかクリアなんだけど、こっちはクリアじゃないみたいなのがあるんで、もうねこれやっと手に入れたよ。エクシア持ってなかったんで。でもね、俺今恐れてることがある。今大体みんなダブル系出てきてるじゃん。キュリオス、ディナメス、バーチェ、なんかエクシアも 2.0 か 1.5 とか出てきそうで怖くないっていうあれもあったけど、でもほらね、昔の古き良きエクシアも欲しいなっていうことで一番くじ買っちゃいました。
それもあってね。でもこんだけあって3万8000円だったら安いよねって思っちゃうけどね、俺はね。まあ人それぞれなんで、それはまあこれ大事に組み立てたりね、保管したりとかしたいなって感じかな。もうね、ラストワンショー、これかっこいいね、イラスト。俺ほらパッケージとかさ、あの捨てちゃうんだよね。あのなんていうの、これあのバルバトスのさ外装フレームなんだけど、こういう風にジップロックで保存してます。保存してるんだけど、これは取っときたくなるよねっていう話。これだって捨てられないでしょ。もうだってもう取っときたいもん、この箱で中身組み立てたら。いいね、この反対向いてるのがいいよね、こう並べた時に。こっち行くやつとこっち行くやつみたいなさ。これでもほらいいじゃん、なんかエクシア A 賞 VS ラストワン賞みたいなさ、なんかいいよねこういう。俺でもねこっちの並びの方が好きかな、このお前そっち俺こっちみたいなさ。これいいね。ああどうでもいい話だったね。っていうあれで今回一番くじを買ってまいりました。もうこれ順次組み立ててレビューできたらレビューしていきたいなと思っております。じゃあ皆さんも機会があったら買ってみてはいかがでしょうか。もうねこれね、あの初心者の人とかはとっつきやすくていいと思うよ。だからもうまああのね、こういうのがあることによってガンプラをね知らないちびっ子供が、うわ何これかっけえロボじゃんみたいな感じで買えば、後々ズブズブよ、大人の沼にはまっていきますよ。俺ねまあいいか。まあ動画も長くなっちゃったけど、こういう感じでね入手してまいりました。まあ順次で組み立ててレビューしていきたいと思います。じゃあみんなまたね、バイバーイ。